ろしく頼む。よろしく頼むぞ諸君。裁きを指示がある。決着をつけよう。ここを目標とするか。我左に目標はどこだ。ここに向かう。気に入ったぞお前。風向きはこちらにある。そこに直れ。一撃を食えてやる。緊急回答。これで果てよ。気をくれてやる。自由せい。緊急回答。受けがいい。拠点を破壊していったわ。礼を言わせてもらう。ここを目標とする。よとしたことに港を目指すぞ。敵軍切断も開門だ。我自ら全快諾。自軍の拠点が破壊されたよ。よとしたことが。自軍切断も開門だ。これで果てよ。打撃の時間は終わりです。そうする。よとしたことが。よく周りに注意しろ。申し訳ない。恐れをはる。ただわめけ。いつに言うの。悲しき争いは森に注意を払え。どうしよう。了解。自ら仕事来とるやつか。すまんことをしたの。よとしたことが。紫を相手にしてくれるのかしら。私は切り開く。あなたと共に限りなくすまない。よとしたことが。よかろう。自軍の拠点が破壊されたよ。我が不覚が。
線が破壊されたよ。自分施設だもん。買い物だ。貴様の行く先を世が恐れを飽きるな。ただわめけ。砕け散れ。我が艦の行く先、貴様に示してもらうぞ。ただわめけ。貴様の行く先を恐れを飽きるな。ただわめけ。自軍悠久も買い物だ。つまらん出し物。いつの世も悲しき争いは絶えぬものよ。警戒だな。せい。これで果てよ。風向きはこちらにある。こんなところで申し訳ない。すまん。世としたことが。貴様の行く先は歌え。声を高らかに。そこに直れ。一撃を食えてやる。そこに直れ。一撃を食えてやる。打撃の時間は終わりです。純粋なる願いですね。そこに直れ。一撃を食えてやる。我上昇腐敗なり。風向きはこちらに。そこに直れ。一撃を食えてやる。桃かじ。申し訳ない。すまんこと深くなり。